という作品の題材である、飯坂結果祭りのメインである屋台と屋台がぶつかり合う勇ましい姿や学生らしさあふれる元気な絵をお客様に届けたくて一生懸命練習してまいりました。その成果が実っていたことを本当に嬉しく思います。最後まで学生大賞に恥じない演舞を精一杯全力で踊り切りたいと思いますので、どうか皆様最後までご声援のほどよろしくお願いします。それでは参ります。キャプテン、
ただいま演舞いただいたのはよさこい甲子園グランプリを取った福島学生原種シーローの皆さんでした。もう一度大きな拍手を。